生まれは、屋久島より南にある徳之島というところですね、になります。で、まあ、高校でも鹿児島に出まして、最初の就職は鹿児島の方で、そのホテルで就職して、で、まあ、そこで養殖という感じで、はい、調理に当たって、で、鹿児島で6年ほどやって、で、そこから東京の方で、東京の丸の内にある三国というレストラン、そこでもう3年ぐらいで、そこから1年ほど和食を、こう勉強しまして、で、その後に、伊豆にある、アルカナイっていう、ホーベルジュですね。そこのオープンとともに、3年ぐらいですかね、います。で、そして、で、屋久島の、サンカラオープンですね。で、もう、サンカラもオープン当初からなって、今、12年目ぐらいになります。電話のベースはフレンチで、こう、ベースをしていただきます。ただ、連泊される方とかっていうのはほとんどなので、まあ、全部が全部こうフレンチテイストではなく、こう和のテイストがあったり、ちょっと中華っぽいテイストがあったり、イタリアンのテイストがあったりっていうのをいろいろこう織り交ぜて、まあ、連泊しても飽きないような料理のコースです。ハーブも、まあ、八百屋さんからはほとんど取らないですね。でまあ、敷地に植栽の方に頼んでこう植えてもらったり、あとは、野草っていうのを多用しますね。トトロの傘みたいなやつは、そうですね、ハスイモっていう、はい、植物ですね。まあ、山芋、里芋の仲間です。まあ、大きい葉っぱなんですけど、鹿児島でよく食べるんですね。トイモ柄とか煮物にしたり刺身のつまにしたり、茎の部分食べるとすごいシャキシャキした食感になります。なかなか皆さん食べる機会ないので、はい、喜ばれますし、あとそういう野草とか山菜も、まあ、なかなか食べる機会ないので、そういう味がするっていうのを知っていただくのもいいかなと思います。